録画なんですけど、他のデラックス版もあるので紹介したいと思います。デラックスクローズドラゴン、ラビットタンクスパークリング、デラックスドリルクラッシャー、イエーイ。そういえばこの前紹介したロックフルボトル、これとベストマッチなので後で音声聞いてみましょうか。では次はクローズドラゴンの筐体ね。なんちゃってせーの、おおちょっとでかすぎ。箱を出す前の状態はこんな感じです。では早速出してみましょう。これがクローズドラゴン、電池も入ってるのかな、それドラゴンドラゴン、やっと揃ったベストマッチが。これはまあ後で音声聞いてみます。これからもうブリスター出してるから、これもね、せっかくだから、これが消防車、こっちに置いとこう、縦に置こう。ここが置く。じゃあ次はドリルクラッシャーいきます。おお、何か固まってるか。おお、すごい。箱から出す前はこんな感じです。でかすぎない？じゃあハリネズミフルボトルいきます。よし、消防車と別になってるのかな。お、ハリネズミフルボトル完成。こんな感じです。すごい。じゃあ次は本体出します。すごいかっこよそう。これはジャークマターのあの人が使ってた、サソリオレンジが使ってた武器みたいだ。これすごい。電池、早速もう電池入れちゃった。電池も入れたから。まだ回るんや。回ってないや。ぐんぐん回るの。ボトルさせてると思うんだ。後でボトルさそうか。後でボトルさせてみましょう。よし、じゃあ次いきます。最後はラビットタンクスパークリング。箱はこんな感じですね。ブリスターから出す前はこんな感じです。すごい上手。なる。こんな感じやってたよね。なんか当たるみたいって書いてあった。こんな感じ。早速当たったんだ。こんな感じです。では音声聞いてみましょう。いきます。これの音声も聞いてみましょう。ここに電源がありますね。これはもともとの人かな。ここ赤いとこがボタンですね。で、これはこんな感じ。チェンジして音声聞いてみましょう。今でロゴブロで、これね、じゃあここカサカサ音声とキャップが回ります。反対方向が見てこんな感じです。で、ここにさっと音声が変わります。音声が変わってますね。で、こんな感じでドシってドシまた今度はマフルボトルまた新しいの出るんじゃない？フェニックスロボも出てる。あれ？なんで？嘘？マジ？投げクラッシュですね。すでに音量つけてあるから。これはね、こんな感じ。こんな感じですね。では次はこれでいきます。キードラゴン。あれ早い。少ないじゃねえ。
too much. That's it. 買ったりですよ。誰にクラスした。俺はベスベス。よし、こうなったら必殺技を決める。どの辺なんだろう。この鳥が引くと、ここ曲がってここできるようになってここまたが分かったここがくるくる回ってこうやって回ってるんだよ。分かった。こっちは2つのものがあってほらあれ回らない。手で回しだけだ。手で回しだけだ。何回もこんな感じですね。これも6ボトルはまあこの前見たからいいか。ハリネズミフルボトル状態から見ていこう。これはね、外すときはこうやってボタンを押さないとこうやってカチカチって外れないから、こうやって置いとく。では次ハリネズミフルボトル見ていこう。ぐるぐるぐる消防車見ていこう。ぐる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 上下で実験を始めようか。テレビみたい。あくびしてました。なんか全然お腹いっぱい元気マン。ファイヤーヘッジオーグ。何しに行ってる場合じゃねえ。こんな感じですね。じゃあ最後ラビットダンクスパークリング。こうやってフラメントも作ってこんな感じでこんな感じではじけるラビットタンクスパークリング。イェイイェイ。じゃあ反対から見ていこう。前横後ろ横こっちか横前上下あとなんかね外れとこうやって当たりと外れからそこのこう押すとこんな感じで上下、ね、ここのボタンがあるの変ですよね。こうやって押すとこんな感じですね。ないです。じゃあこの辺でみんな見てくれてありがとう。チャンネル登録もしてね。バイバイ。ここだよ。今度はミッキーの動画もよろしくね。バイバイ。一緒だよ。